治さん、元気があれば何でもできる。あ、でも美味しそうっすね。それひっくり返したらせんでいいんですかね。いい感じできてるやん。ね、美味しそうっすよ。蓋をなるべく開けたら、あ、そうか、煙ですもんね。蒸すだけやで。でもお手、火をつけたり切ったりつけたり切ったりする。あんま変わってないですよ。変わってないじゃん。消えたんかな。ついとるよ。チップがもう燃えつけたんですか。美味しい。美味しいですか。いけるいける。なんか甘みもありますね。すごい香る。香ってる。なんかかまぼこはうまいし。こんなにこれくらい。まだそうか。ついてないよ見た目はね、いいんですけどね。うん、な。本いけるいける。当表面にもっとガーありがとうございました。気をつけて帰ってください。